ここ奥吹くの林道のようなコースは今日初めてなんですけども、足回りも結構どこでも通用するようにセットしていたので、足回りはうちの GTS サスキットっていう車高調が入っています。フロントが8キロでリアが 5.5 です。あとは原子力のセットなんですけども、ショックアップソーバーっていったらバネの硬さとショックの硬さ、このバランスがいかに取れてるかなんで、リアのドラムのアルフィンドラムっていうんですけども、アルミドラムと専用のブレーキシールをセットにしてるんです。それで多少ちょっと高価ですけども、リアのトラクションもすごい上がりますし、ドラム1個に対して 1.1 キロ軽くなります。だから左右で 2.2 キロですけども、すごいトラクションかかりますんで、これは乗っていただいてすぐ体感できます。うちのスポーツチューニングキットプロっていうタービンキットがついてます。それはもうコンピューターとセットになってるんですけども、ブースト圧はね 1.4 キロ、140馬力近く出てますけども、トルクも 16.2 出る、ものすごく乗りやすいタービンキットです。であえてこれ車自体も軽量化も一切してないので、シートもその内回りもそのままです。だから一般ユーザーさんと全く同じ条件で走っているというふうに解釈していただいて大丈夫です。本当はエンジンをチューニングしたとかそういうのも一切ないですから、いかにそのね一般ユーザーさんと同じレベルで走ってるかっていうのを見てほしいですね。やっぱアルトバックスはいい攻めがいがあるし、ちょうどねタイヤもあんまり温めすぎないのがリアが出てきてね、ちょうどいいです。はい、峠に似合う感じの。峠にも似合うけど、やっぱり、ね、この車が多分いいんだと思う。すごいね、ステアリングフィールもいいし、あのグリップ感もあるし、 K のパワーだから、まあ、もうちょっとあればいいなと思うんだけど、ちょうどそれがいいんだ、バランスがいいんだと思います。 KC テクニカの、アルトワークスですけども、名車ですよね。もう K を代表するこのアルトワークス、本当に乗りやすい、とにかく出来がいいんですよ。でそれをさらに、ね、KC テクニカの藤山さんがこれ仕上げたこのマシン、アルトワークスのいいところが存分発揮できたんじゃないかと思います。アルトワークスってもベースがめちゃくちゃもともといいんですよ。でタービン変えることによって、まあ、そこがさらに、アップデートされて、ただねなんかその乗ってる感じは下から上までものすごくトルクがあるんで、タービン変えたのか排気量が上がったのか分かんないぐらい、 NA のエンジンがこうそのままこうアップデートされたような感じの本当に素直なエンジンに仕上がってます。とにかくレスポンスの良さとステアリングフィールの良さで、とにかく車が素直なんです。ターンインすると、まあ、FF ながらのタックインする感じで、ケツも結構綺麗に出てくるし、踏めば前はしっかり引っ張ってくれる、本当にもう理想の走りができるこのアルトワークスでした。